皆さんこんにちは、ブラウンギターズのミネタです。本日ブラウンギターズ一押しの一品、コリングスのウィンフィールドモデルを、一押ししたいと思います。コリングスというブランド、もうアコースティック好きな方には、おなじみのブランドだと思いますけれども、高級アコースティックギターとして、もうある意味定番、定着しているブランドだと思います。で、コリングスの良さ、そこはどこかとよく聞かれることもあるんですけども、やはり質感の高さだと思います。で、質感の高さっていうとすごく抽象的な感じもするんですけれども、そうですね、一番分かりやすいところでよく言うところなんですけども、このヘッドシェイプですね。ヘッドシェイプを見ていただけると一番分かりやすいかと思います。普通のブランドと比べますと、やっぱりこのエッジの立ったヘッドシェイプで、しかもコリングスの場合は非常に塗装が薄いんですね。で、薄い塗装で、このツヤツヤのグロスフィニッシュで、こういうヘッドシェイプを作るというところはすごく、木工作業であったりとか塗装面であったりとかに気を使わないとできないところで、分かる人にはね、やっぱり分かっていただける、そのクラフトマンシップの高さっていうんですかね、ここを見るだけでもすごく感じてしまうところだと思います。コリングスのギターは、やっぱり一本一本カスタムメイドで作っていると言えるような手法で作っておりまして、ある、一本の一つのオーダーシートがありましたら、そのオーダーシートに対して一本しか作りません。で、他のブランドを大量生産するところっていうのは、基本的には同じような、オーダーシートがあって、同じようなモデルを作るときには10本20本まとめて作るんですけれども、コリングスの場合は1本のみ、オーダーシートに対して1本のみ作っていきます。まあ、一番わかりやすいのはネック材とかかもしれないですけども、ネック材なんかはマホガニって重さのバランスっていうのが、非常にばらつきがあるんですよね。同じ大きさの材を、選んだとしても、その中ではすごく重いものがあったりとか軽いものがあったりとか、で、それはオーダーシートを見ながら、ドレッドノートだったらある程度こうがっつりと太い音っていうところなので、少し重めの材を選ぶと思うんですけども、そういうのをしっかりそのモデルに合わせて選んでいきます。ですので同じモデルで作った時に、あるモデルはネック材が軽いとか、あるモデルがネック材が重いとか、そういうばらつきは一切ないですね。で、ボディ材なんかに関しても、木目とか、材の質量とかを見ながら、あとは、しなりって言ってましたね。しなりを見ながらボディの、ボディ材の厚みなんかも一本一本手作業で調整しながら作っていきます。ですんで、その材が一番そのモデルに合うような振動がするように、ボディのまず材選びをして、ボディの厚みを整えてっていうやり方をしていきますんで、完成した時の響きっていうのにばらつきが少なくなります。それはすごい高いレベルでばらつきが少なくなるっていうことですので、ある意味ハズレというものが一切なくなるという思考ですね。コリングスの、このウィンフィールドモデルなんですけれども、皆さんこのモデルご存知かもしれませんけれども、トニー・ダイスの現在の手にある、有名な名機があるんですけども、もともとクラレンス・ホワイトが持っていたという、まあ、伝説の名機ですね。もうこのモデルに関してお好きな方もいっぱいいると思いますので、ね、ご説明は不要かと思いますけれども、一番大きな特徴はこの大きなサウンドホールですね。一般的なドレッドノートよりも一回り大きいサウンドホールで、ルックス的な特徴では指板の方もポジションマークのない指板で、バインディングのある指板っていうのが非常に有名なところであると思います。で、ピックガードですもんね。こちらの方もダルメディアンピックガードというちょっと特徴的な、ピックガードで、周りがヘリンボーン、プリウォータイプのヘリンボーンになってましてね、ルックスも非常にかっこいいルックスになっております。高級ギターでは、その薄い塗装ということが非常に多いんですけども、やはり塗装が薄いと、ボディの鳴りというところですね、ボディの鳴りを妨げずに、そのまま素直に音を出してくれるというところもありますので、薄い塗装というのは非常にアドバンテージになると思います。コリングスの場合はまずは、仕上げが非常に綺麗で、美しい仕上げでありながらもかなり薄く仕上げられているというところがポイントになります。で、見た目ではなかなか分かりづらいんですけれども、薄い塗装でありながらも非常に堅牢で、経年変化であったりとかっていうところにも強い塗装になっておりまして、で、質感っていうところですね、トップの色味であったりとか、触り心地にも関係するんですけども、トップはラッカーで仕上げられておりますので、その辺も、アンティークな雰囲気で、いい仕上げになっていると思います。サイドバックはインディアンローズウッドを使っているんですけども、
そうですね、見ていただけると分かるんですけども、非常に目の通った綺麗な木材を選んでますね。やっぱりあの音の返り、音の反応っていうのは非常に影響してくると思いますので、さすがにこれです。この木目がスーッと通った感じですね。で、比較的木目も均等に揃ってますので、まさめでいい木取りをしてるんではないかなと思います。で、このモデルサウンド的にもこのラージサウンドホールというところが非常に大きな特徴になりまして、サウンドホール、この大きいタイプの各社、今までもいろんなメーカーでこのタイプ練習されてきたと思いますけれども、こちら、ウィンフィールドモデルに関しましてはトップ材に、アディロンダックスプルス、やっぱり高級なアディロンダックを使ってまして、トップ材だけではなく中のブレーシングにもアディロンダックを使ってます。一般的なシトガスプルスを使う、ドレッドノートタイプと、その辺ももちろん違うんですけれども、やはりこのサウンドホールが大きい、このアディロンダックを使うというところで非常にワイルドで大きな音がしまして、で音も、ドライで、すごく乾いた立ちのいい音をしていると思いますね。このモデル、このモデルに限らないんですけれども、コリングスのギター、やっぱり皆さんあの立ち上がりのいい、音の抜けのいいっていうイメージ、持ってる方多いと思いますけども、もちろんこのギターも同じような感じで、ね、あの音が非常に抜ける感じのいい音を持っております。で、弾いた時の感じなんですけれども、ローフレットで弾いた時でもハイフレットで弾いた時でも、ストロークから、単音のパッセージに関しましても非常に、バランスのいい出音をしていると思いますね。で、パッセージの速い、単音弾きなどでローフレットの方からハイフレットに移動した時でも音の変化が少ないので非常にまとまりのいい感じになります。コードを弾いた時でも、単音の一つ一つの音がきれいにクリアに出てくるというところが、やはりこのギターの持ち味、良さというところになるのではないかと思います。コリングスのギター、そうですね、ドレッドノートスタイルっていうのはすごく人気のあるモデルで、コリングスの中でも、アコースティックギターの中では半分ぐらいドレッドノートのスタイルが占められてるって言われてますね。で、それだけ人気あるモデルですので、僕もね、やっぱりこのギター弾いてみるとね、すごくガッツのあるパワフルなトーンですごく好きですね。で、個人的にはそうですね、しっかりこう弾ききた時の全体的にブワッとなる感じが非常に好きで、ドレッドノートスタイル買おうとしたらもう今だったらこのモデル、特にウィンフィールドモデルっていうのはその音の出音っていうのが非常にありますので、欲しいギターの一本ですね。このコリングスのギター非常にいいギターでございますので、でなかなか映像では分かりづらいところもあると思いますので、この出音、体感していただきたいと思います。もしよろしければ、当店の方にご来店いただきまして、このギターの良さをじっくり、味わっていただきたいと思います。ぜひブラウンギターズの方に、足を運んでいただければ幸いでございます。よろしくお願いいたします。